中国北部吉林省に2018年に完成した全長400メートルの吊り橋。ガラス張りの床を歩いて渡るスリリングな橋ですが、7日、恐ろしい出来事が起きてしまいました。ガラスの床が割れ、下まで筒抜けとなってしまったのです。そこには必死に手すりにしがみつく観光客の姿が。地元当局によりますと、記録的な強風によって突然壊れてしまったといいます。観光客1人が取り残されましたが、およそ30分後に救出されたということです。